皆さんおはこんばんにちは、アイだよ。ヒトポンです。今回は私がプレイ、ダメージのトレーサーを使っていくわ。というわけで負けなしのライバルダスト使って金武器にしました。これでもう逃げられない。さあ戦っていくわよ。トレーサーの武器は40発弾が撃てる銃で、結構バラバラに弾が出るから近距離であればあるほど火力が出る武器ね。遠くから撃つにはちょっと火力不足って感じかな。そして使えるスキルは2つ、瞬間移動と今のリコール。リコールは自分を3秒前の状態に戻す効果ね。シンプルでわかりやすい。ただ体力は3秒前じゃなくて3秒間で一番高い体力になった記憶がある。なんとなくでしか把握できてないからまだまだね。とりあえず今は味方と敵が。トレーサーの弱点はなんといっても体力の少なさだね。150の体力はサポートより低いよ。今みたいに相手の効果力スキルに当たっちゃうと一瞬で倒されちゃうから注意だね。そのためのリコールやブリンクなんだけど慣れないわね。体力が少し減ったので後ろに回復パック取りに行ってもいいけどヒールもらえたりするかしら。回復パック取りに行くときに敵に撃たれても嫌だしね。安全な場所はちょっと遠いし。回復してもらえたからまた横からちょっかいをかけていくわよ。体力がなくて機動力が高いから正面からの戦闘は不向きだしね。今結構危なかったわね。リコールで3秒前に戻って体勢を整えようかしら。味方が前に行ってくれてるね。援護しましょ。後ろから行くか正面から行くかで迷うけど、後ろからはちょっと遠いだろうしアルティメットスキルもそろそろ使えそうだから正面からで。それアルティメットスキルの爆弾ポイント一度くっつけば離れないわよ。なんか思ったより倒せてるんだけど。爆発範囲は特別大きいわけじゃないからたまたま敵同士が固まってくれたみたいだね。それはラッキー。今のうちに進めれるだけ進めちゃいましょう。ゴーゴーレッツゴー。敵の後衛を倒しに行きたいわね。惜しい。相手の頭に当てれればもうちょっとダメージ増えたけどダメだったわね。それなら今度はこっちを、後ろを向きなさい。このアルティメットスキル。まあ体力少なかったし。ヒーロー変えました。まあ動画としてはあれだが相手に合わせてキャラを変えれるのもこのゲームの魅力だね。使うキャラは半蔵、弓使いね。弓だから弾の速度もちょっと遅めだし、撃つためにはダメが必要だけど、敵の位置を把握できる矢を連射できるスキルを持っているから割と万能だね。上の方に敵がいないか確認しましょ。今ふわっと出た青い球体の範囲内にいる敵の位置がわかるね。ちなみに球体の中なら壁の裏とかも見れるからあんまり考えずに敵のいそうな位置に撃っておけば見えたりするかも。相手のスナイパーに撃たれてめちゃくちゃ痛かったわね。やっぱりすぐに弾が当たる相手の方が遠距離は有利だったりするのかしら。どうしても弾の速度が遅い分遠ければ遠いほど狙い撃つのは難しいからね。かといって近すぎると今みたいに敵の方が火力出しやすかったり。それじゃ気を取り直してロボットを確保しましょう。キャラコロコロ変わるな。っていうか私が金武器にしたのってトレーサーだけのはずなのにさっきの半蔵やこのソンブラの武器も金色じゃない。まあ好きなキャラだったしね。半蔵はちょっと金武器にした時とスキル変わっちゃってるけど。さて相手のリーパーをハック。ハックされるとちょっとだけスキルが使えなくなるわ。1秒ぐらいだったかな。効果時間は短めだけどスキルが使えなかったり、相手が使用中のスキルを止めたりできるから意外と強力。これで相手の後ろ側にいる敵を倒しに行ったり、タンクをハックして守るスキルを封じたり、いろいろできるわね。ちなみにハックは回復パックにも使えて、ハックすると回復パックが出る速度が上がって敵は使用不可になるわ。そしてちょっと画面が薄暗くなってるのはステルス状態になってる証拠ね。相手からは全く姿が見えてないわよ。そして今回復パックの近くに置いたのはビーコン。一度置いておけばいつでもすぐに置いたビーコンのところに瞬間移動できるわね。ステルス状態の時は足が速いね。敵からすると何もない場所から敵が急に来るし厄介なことこの上ない。こう、トレーサーもだけど自分の好きなタイミングで勝負を仕掛けられて、いつでも逃げれるってのはかなり魅力的ね。ちなみにハックの音は聞こえるからもしかしたらこの回復パックをハックしたのバレてるかも。って思ったけど味方がめちゃくちゃ暴れてるから多分バレてないわね。今の倒せないのマジ？銃弾を当てる練習をしないとね。こう、近距離系の武器で近づくのはいいけど、ある程度近いと逆に狙いにくいのわかる人いるかしら。同じ同僚でも近いと早く感じるからね。あ、そういえば前回の動画にコメントありがとうございました。穴の相手を眠らせるスリープダーツのことだけど説明不足だったね。眠った相手は放置すれば5秒眠らせることができて、ダメージを受けるとすぐに起きちゃいます。そこの説明が足りなかった。状態異常の効果時間は長いけど、何かダメージを受けちゃうとすぐに解除されちゃうってのは面白いわね。さて、ソンブラのアルティメットスキルが溜まったわ。アルティメットスキルはさっきから行ってたハックを範囲内の敵全員に付与するスキル。しかもアルティメットスキルが当たった相手は現在体力の 40%。 相手のアルティメットスキルに合わせてこっちのアルティメットスキルを発動。スキルが使えなくなるってことは、もちろんアルティメットスキルも使えなくなるわよ。たまにハックしてもダメなアルティメットスキルもあるけどね。相手のアルティメットスキルはビーコンに戻ることで回避。お互いに何人か倒されちゃってみたいに。ハックは相手の対処が早すぎてキャンセル。ハック完了する前にダメージを受けるか一定距離離れちゃうとキャンセルされちゃうから注意だね。もうこれ普通に撃った方が早いな。でもなんとか一人ハックできたのでよかったよかった。味方の到着が間に合ってアルティメットスキルが炸裂。これは勝負あったか。でも相手も続々とロボット付近まで来てるわね。まだ続きそうかしら。一旦体勢を整えましょう。ビーコンに戻って再設置して、後ろから相手のサポートを狙っていくわ。倒しきれないわね。ってあれ、勝っちゃった。というわけでダメージのプレイでした。どうだったかな。まだまだ練習が必要だけど。というわけで今回はこの辺で終わりにしようかな。また別の動画で会いましょう。バイバイ。